はい、こんにちは。この動画はブリーチ1回とブリーチ3回後の毛束に薬剤を乗せて発色の違いをより多くのカラー剤で検証するという企画の中の一つで、カラーが上手くなるためにまずはたくさんの結果を見て目を鍛えるというコンセプトでやっています。最短で紹介しますので最後まで見ていってください。今回使う薬剤はこちらです。ウエラコレストンの 8-88 ですね。こちらはブルーシルバーとなってます。でこちらを使っていきます。そしてベースがこちらです。ブリーチ1回の毛束とブリーチ3回の毛束ですね。この2つの毛束に薬剤を塗布して20分放置した結果を見ていきます。で結果がこちらです。左がブリーチ1回で、右がブリーチ3回ですね。ブリーチ1回もカーキっぽいベージュに傾きつつ、ブリーチ3回はインディゴ系ですね。インディゴブルー系によってます。こちらもまた参考に今後もまた検証を重ねていきます。最後まで見ていただきありがとうございました。